もいるんだけど。死んだ？まだだ。レジーと同じ。爆発直前に部屋の中逃げ込んだ。逃げられ、出し損で再戦なんてパターンが最悪だ。知らんやつだ。聞いた方が早い。おい！何か来るぞ。腹いちに置いて。犬。赤はご法度だぜ。